こんにちは、はじめまして。これから自己紹介をさせていただきます。私の名前はラーメンタパイと申します。ラーメンと呼んでいただきたいです。今、27歳で独身で、ふるさとはヤンゴンで家族と一緒に住んでいます。家族は8人です。父と母と兄が3人、弟が1人、妹が1人、私です。私は4番目です。私は2014年に高校を辞めました。家族のビジネスが悪かったので高校を辞めました。日本語のレベルは JMDNU 試験を合格しました。今年のは12月に JMDNU 戦を受ける予定があります。私の趣味は旅行をすることで新しい経験ができるからです。私の長所は何かする前によく考えすることと仕事に集中することです。私の短所はシミュレーションなところですから、いつも何度も確認するようにします。私は日本へ行ってこの仕事をするとき、経済の目標だから、どんな問題があっても諦めないです。一生懸命頑張ります。私のは話を最後まで聞いてくれて、どうもありがとうございます。以上でございます。どうぞよろしくお願いいたします。